どうも皆さん、こんにちは。マハックです。ファークライ5続きをプレイしていきます。なんだ？どうすか？メインストーリー、ハークのミッション受けていきますかね。んで、そこにね、一応車がね、いろいろ走ってるな。止まってる車もあるんだよね。なので、あれをね、回収して、向かっていこうかな。地味に遠いぞ。待ってくれ、ブーマー。置いてかないでくれ。なんか、黒煙が上がってるぞ。もう、燃えてる。よいしょ。さあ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 、道中特にサイドはないか。なんだお前ら。俺を見るんじゃねえ。どこへ行こうというのかね。ここ右。うわっと危ない。さあ、着いたぞ。迫撃砲が置いてる。すげえな。俺の土地をうろついてるそこのお前、撃たれたくなかったらさっさとこっちに来い。怖えな。選挙権は、まあいい。今必要なのはそういう手助けじゃない、はあ、本題に入ろうか。あそこで祈りを捧げてるろくでなしが見えるか。あそこで息子のハークジュニアだ。石炭入れよりも無口なやつでな。どこだ。母親に似たんだろ。あいつは俺の選挙トラックのナンシーをなくした。ほう。もちろんその名はこの美しい国に仕えた最高のファーストレディーにちなんでいる。俺が資産管理もできないとオバマ派のリベラル連中に知られたら上院議員の椅子は絶望的になっちまう。不法侵入されたのに殺さなかった。赤い血の流れるアメリカ人銃保有者として当然の権利を行使せずにな。つまりこれは貸しだ。ろくでなしと言ってトラックを取り戻せ。そうすれば選挙運動に集中できる。まあ、選挙カーを前を助けに来たやつがいるぞ。取り戻せばいいってことね。ハーク、あ、ハーク久しぶりだな。ハーク、その最初に謝っとくが、別に人の性別を決めてかかってるわけじゃない。悪気はないんだ。俺は仲間はみんな男だと思って話してる。割れ目があろうと棒があろうとな。驚いた。デジャブだ。こいつ前に会わなかったか。おお、そうか。なあ、祈りが通じたんだ。覚えてんのか。天国に自画像を飾る猿の神様に通じたんだ。猿の王に使える。キャラは違うけどプレイヤーは一緒だぞ。俺は親父のトラックを取り戻さないといけない、うん、マジでブチ切れてるんだ。でも取り戻せたらまたベッドで寝させてくれる。言っておくが、外は本当に寒いんだからな。その上、森谷が股間まで湧いてくる。ライム病とかになりそうだ。頼む、親父のトラックを取り戻すのを手伝ってくれ。親父に撃たれる前に行こう。親父は最近、唐辛子よりピリピリしてる。こういうのに好きだわ。選挙のせいでイライラしてるんだ。親父には向いてないってのにな。勉強にも行けないくらい忙しいんだぜ。来い、乗るんだ。乗ったぞ。というのは、俺はこの日が来るよう祈ってたんだ。猿の王にイエス様、バレンタインのちっこい天使みたいなやつにまで合図を送るように祈ってたんだ。そしたら来た。自分でどうにかしろよ。奪い返すのは簡単じゃねえぞ。なんたって今持ってるのはあのカルトだからな。カルトか。正直に言うと、俺がカルトに入ろうとしたのがそもそもの原因だ。そうなのか。いいアイデアだと思ったんだ。銃も食料も美人も揃ってる。俺はその3つがあれば他には何もいらねえ。奴らはまるでパーティーみたいだった。それで、よう、どこで入会できるんだって聞いたんだよ。そしたら、すぐに入れるって言われた。らしいな。ルールを並べ始めた。
メって意味らしい。酒もハメを外すのもパーティーもなしだ。冗談だろ。で、中指を立てて立てまくって出たはいいが、親父のトラックを忘れちまった。それで親父はブチ切れてる。だからトラックを奪い返しに行くんだ。でも何も心配いらない。俺がトラックを取り戻す9ステップの計画を立てた。ステップ1、ものすごく強い酒を手に入れる。おい、こいつはすでに。いや、普通に引いたぞ。誰かが何とかしてくれるのを祈る。俺もやった。ステップ3、フロントガラス割れてんだけど。残りは忘れちまった。忘れたのかよ。思い出せるだろ。それにしても聞き上手だな。親父は全く耳を貸さない。おかげでいつも無視されてる気分だ。最近親父とは馬が合わねえんだ。選挙運動を始めてからどんなことでも厳しく攻めてくるんだ。外で。おお、大丈夫か。酔っ払ってんのか、ハーク。とにかくそういうことで。でも俺たちがペギーからトラックを取り返したらどうだ。親父だって感動するはずだ。俺のことを自慢の息子と呼んで。おっくろだって親父と張り合うために。あれはチャレンジだね。親父もおっくろの愛しっぷりを見てさらに褒めちぎって、誕生日とクリスマスには手に負えなくなるだろう。よし、着いたぞ。さあここだ。ほう、よいしょ。フロントガラス割れてんな。どんな飲み方してんだよ。ステップ3を思い出した。背後から迫る。うちのじいさんが第二次世界監視塔に向かう。あれか、あの監視塔が見えるか。あのトラックかな。下にもいるな。おお、いつの間にそのRPG 出したんだ。手前に硬いやつ、残りは、待て、もう一人いたな、雑魚。ってなると、手前さえ片付ければ、まあ、問題はない。これやべえだろう、絶対にジャンプして、危ない。おお、ハークもついてくんのか。いやー、その武器は、ステルスには全く向いてないだろう。上から見てるやつらが多すぎる。これなかなか難しいぞ。ブーマー、やばくない？それ。バレずに行くのは難しいね、これ。あは。世界が炎に包まれても地下の俺たちは安全だ。エデンズゲートへと進むんだ。おお、ハークバレんぞ、お前。テイクダウン。せっかくだからバレないように行きたいよね。よいしょ。うまく立ち回るならちょっとした計画に混ぜてやってもいいぞ。上のやつらもなんとかしたいよな。ハーク邪魔です。そっち側行けるもんな。ここから行ける。行けるね。よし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 。ほい。上すぎるか。最近変な夢を見る。本当か？夜になるといつもその話だな。こいつはやれそうだね。おねんねしな。よし。おい！お前テレポート使っただろ。こっちだ。よし、ハーク、お前はそこに隠れている。
ていくだろうんでない。二度目か。二度目だ。お眠の時間。よし。どうした？大丈夫か？おかしいだろ今の。そりゃ死体があるのびっくりするかもしれないけど。よし。夜になるといつもその話だな。このまま上に上がって。よし。完了。いいぞ、倒した。まるでフローゼンクランツとギルデンスターンだ。名作だぜ。素晴らしいね。アーク。ん？ジップラインを使おう。忍者みたいに静かに近づくんだ。おう。これか。よいしょ。いやいや、言い直したところで。よいしょ。イエーイ。ちょっと待って待って。迫ってくるのやべえな。ちょっと、もう一回いけるかな。楽しいな。ちょっと。おー、待って待って、勝手に行った。先に行っちゃったよ。おお。行くぞ。ステルスモードじゃねえのかよ。なあ、ここにいる間、俺のいとこのシャーキーに会っておけよ。マジでいいやつだぞ。まああいつの両親はあんま家にいなかったから、俺がよく面倒見てやったっけ。ある意味自慢の息子みたいなもんだよ。そうなのか。射撃、爆発物、ビールの一気飲みに夢中だ。ああ、あと。女のケツもか。ホープカウンティで2番目にイケてる男かもな。お前も気に入るぜ。そうか。よし。正直に言うよ、俺は両親の離婚のことマジで思い悩んでた。子供の責任じゃないなんて言われるけどさ、俺は真剣に受け止めてたんだよ。そんで家を出たんだ。怖かった。俺は30になったばっかで何をしたいのか分からなくて。若いね。自由にスリルがついてきたっていうか、口じゃうまく言えないんだけど、つまり、まあ俺より年下じゃないわ、年上だけど。だから出会った子供みんなに家出を勧めてるわけよ。さてさて、あの小屋のところにありそうだね。お、敵いるわ、早速。2人。あ、あれじゃない？なんかチラッと見えたぞ。すげえズカズカ行くけど大丈夫か？まずそこやっといた方がいいでしょう。え？なんか言った？お邪魔しまーす。おは今のうちに。おい待て、これハークやっただろ絶対。これだって今の爆発音絶対にハークが撃ったでしょう。あいつやってくれる。しかもこっからかよこいつ。わかったわかった。ペギーが待ち構えてる。ジップラインを使おう。了解。忍者みたいに静かに近づくんだ。よし、行くか。俺も先に行くぞ。イヤホーやったべ。よし。よいしょ。ああ。
ペロペロカモン。これだよこれ。うわなあほな。これもみんなハークのせいだ。いいぞ倒した。まるでブローゼンクランツとギルデンスターンだ。名作だぜ。早くすご。早く。ジップラインを使おう。オーケー。忍者みたいに静かに近づくんだ。オッケー。これだよこれ。まずいか。早く来てくれ。楽しいな。後でここに戻ってきてすっぽだかでやろう。よし大丈夫か。そよ風がまたを吹き抜ける。よし あ、これ上行かんとダメか。いや、大丈夫だ。なんだ？どうした？さあ行くぞ、早く。ああ、天にまします。よし。ちょっとハークが来る前にやった方がいいかもしれんな。バレた。いいぞ。よしやった。さっさと逃げる。基準に着くから運転よろしく。乗れる、乗れた。さあ行け行け。まあまあいいか。クーラーボックスに爆弾が残ってないか見てくれ。あとビールがあったら俺にくれ。ちょっと確認できないね。帰ってからにしてくれ。おお、なんかいるなと思ったら、おお待て、待ってたのかよ。生きてる。やれ。目の前にいる。おお。もっとアクセル踏め。あの上にいるな。よし。おお、そこにもいる。よし。ブンマついてこいよ、ちゃんと。あ、目の前にいるね。上か。ほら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 。よし。ブーマー走ってるね。なんとかなった。それもステップ5で終わりだなんて。いろいろ忘れちまったみたいだが、お前はよくやってくれた。ちょっとした秘密を教えてやるよ。実は俺。自分のカルトを始めるんだ。お前は最初のハーキーだ。俺の信者をそう呼ぶ。お前と俺といとこのシャーキー、そして大勢の美女のカルトだ。酒を浴びてクールに決まるぞ。
オッケー、取り戻したよ。ナンシーは俺のトラックで。おい、おやじ、見てくれ、ナンシーが戻ってきたぞ。あんたの息子が取り戻したんだ。俺を見てくれ。箱詰めのクソより使えんな。ちょっと、こいつを見てみろ。どういうことだよ。ウリ二つじゃないか。レディーからトラックを守ったんだぜ。喜んでくれると思ったのに。お前のバカさ加減にはもううんざりだ。計画を台無しにしよって、こいつを見てみろ。そいつは一体どういう意味だよ。ウリ二つじゃないか。あのチラシだ。ああ、話せてなかったのか。保安官、言ってたのは、お前は約束を守ってくれた。考えてみたんだが、今回の選挙は俺一人では戦い抜けない。選挙事務長が必要だ。お前のような人物なら、必ず俺を勝たせてくれるだろう。え？まずは手始めに。ジュニアお前のカバン持ちにしろ。あいつめ、クソみたいな猿の王なんぞに祈りやがって。その後は、少し考えさせてくれ。また連絡する。素晴らしい。おやおや、新しい選挙事務長じゃない。またあるね。なんだ？新しい仕事がある。選挙区割りというのは知ってるか？知らなくて当然だ。我々はアメリカの一般市民だからな。要は選挙区を調整する作戦だし。とにかく選挙は近いんだ。なのにインテリどもは俺が負けると言っている。ペギーの票をもらえないからだ。行かれた真似をするカルトでも選挙権は持っているからな。さてインテリどもによれば、俺が勝つには過去に戻り、ペギーがカウントされないように区画を改めるしかないらしい。そこで俺は考えたんだ。そもそもペギーが投票に来なければ勝てるとな。ほう。まあその方法をとやかく言うつもりはない。お前は有能だからな。ただ一時的な問題でも根こそぎ取り除くのがベストだ。わかるな。もちろん殺人を頼んでるわけじゃない。違法だからな。今も厳密には違法だよな。ただし何らかの原因でペギーが行かれて銃弾に倒れることがあるかもしれん。そうすれば俺が勝つ見込みはある。問題の選挙区はグリルストリークダイナー横の交差点にある。バカ息子を連れて行け。大したことはできないが、射撃の腕はいい。万が一この件が露見した場合にはいい身代わりになるだろう。少しおつむが弱いからな。懲役は受けないはずだ。何をためらっている。行け。わかった。行くぞバカ息子、俺と共に戦おう。お前がシニアの選挙事務長でよかったよ。親父ってば俺のアイデアに全く耳を貸さねえんだ。例えば濡れ T シャツコンテストで選挙資金を募るとかさ、名付けてボッキボキンだ。あるいは役所っぽく地域奉仕活動のための濡れ T シャツコンテストとか。こいつバカか。長期のアイデアなんだが、ドラムマンに投票しよう2018ってプリントが入った濡れ T シャツを着た女の写真を使った選挙用看板だ。ほらサブリミナルって聞いたことあるだろ。俺はもう一歩進化したサブリミナルに取り組んでた。看板に表だって親父が出てるわけじゃない。だが胸を見ることで親父のメッセージが無意識に入り込んでくる。そしてその時から胸を見るたびに親父のことを考えるってわけだ。もうバカだね。ここだな。じゃあこれハークの車借りていこうか。よし、やっちゃった。ワンナ早え。あぶね。落ちかけてるじゃん。すまんハーク。あでもせっかくだからバカ息子これ
これで任せろ。おお、走ってきた。なんかめっちゃ怖かったんだけど、走り方。こっちだ、ハーク。準備はいいぞ。ハークと一緒にやってるということか。そうだ。あいつは世界中を巡ってきたが、物を吹っ飛ばす方法以外はあまり学んでいないようだ。奴が猿に関係した悪巧みをするようなら、そのことは無視した方がいい。ハーク乗れ。やってやるぜ。ここまで来るんだ。仕方ない、ちょっと向かってやろう。お前どこ行ってんだ、ハーク。いい考えだ。走り方キモすぎるだろう。よし、着いた。これハーク、なんか乗るコマンド的なやつし、てか乗らないのかな。ほらほら、まあいっか、どうせ飛んでくるでしょ。走ってこい。敵がいる。ここにじっとはしてられねえ。よいしょ。これで車っていうかバギーと同じぐらいのスピードで走ってきてたら面白いな。マップ的にはまあちゃんと道順に行こうか。ちゃんといるね。さあ飛ばせ飛ばせ。なんだ、お急に止まったな。おお、自らうわ、やりきれてないか。あれは敵だね。どうも。民間人を救出。で、目的地200m を切った。ここだな。ヘリ飛んでる。よいしょ。敵はいなさそうだね。いいね、回復。あれ、回復はマックスか。ちょっと待って、あそこに行かなきゃだ。なんだ通知。誰かいるみたいね。あ、敵いる。あ、普通にいるな。見てろ、俺がダンスステップで移動する。うまくいかなければ逃げるだけだ。爆発物を起爆したり、走ってる車の前に飛び出ないといいんだがな。ん？そこに、あれ関係ないか。あー、いろんなとこから来てるね、なんか。以上。ドン。待て、ヘリ。おお、ハーク、ナイス。やるね。敵はそこに一人反応があるんだが。なんだあれ、どういうことあれ。ヘリか。ヘリだね。その場でホバリングしてたのか。イエー。素晴らしい。再び偉大なモンタナ州を作ろうじゃないか。
のトラックに乗ってカウンティの平和を取り戻してくれれば、有権者に俺がこの辺りを守ってることが伝わる。それとジュニアは返さないでくれ。二度とだ。いやー、俺もいらないんだけどな。ん？襲われてる。逃げられたな。なるほど。とりあえずは完了したかな。ああ、なるほどね。そうですね。まあ、今回はこの辺で終了したいと思います。ハンターか。ほう。嫌な予感がする。ジェイコブは狙う相手に精鋭を放つ。気をつけるよ、保安官。狙われている。あ、これ連れていかれる？まさか。終わろうとしてるのに。来てるね。これはちょっと片付けてからだね、終わるのは。バカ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 。あー、ほれほれ、よし。結構来るね。よし、いいよハーク。まだ来る？雲が来てる。あー、やっぱ連れていかれた。終わろうとしたのに。